ですね、歴史を語り継いでこなかったということはもう大前提としてあると思うんですね。日本の責任を果たしてこなかった。しかし今の VTR をちょっと拝見していて、すごく基本的なことに気がつきました。あの方がお勉強していた教科書にですね、731部隊の写真が出てきましたね。あれは私の調べた限り、あれは731部隊がその中国の女性の方を生きたまま生体実験して殺したという写真なんですけれども、でもあれは実はそうではない写真なんですね。あれは災難事件というのがありまして、そこで中国国民党軍に日本の女性が殺された写真があのように使われて出ていると。これはもう今までのいろんな歴史の研究の中ではっきりしていることなんですね。だから私は中国の教科書の中にこのような少なからぬ数の事実関係の間違い、写真のその間違った写真の使用などというものがまずあるということ、うん、ですから中国の教科書そのものがもう少し客観的になっていただかなければ、間違った事実に基づいたり間違った写真に基づいたりして教えられることによって、無用の感情を煽り立てるということはあると思います。日本の人たちが歴史を知らないということもあるけれど、中国の方も、はい、日本が歴史を知らないということはもうこれ私たちが反省しなければいけない、うん、それは大前提なんですけれども、うん、中国が歴史を教える場合にですね、うん、きちんとした客観的な資料でまず教えていただきたいということを言い申し上げたいと思いますね、はいはい。どなたか中国の教科書のことを詳しい方、王さん、はい、でもその写真のことについて私もちょっと それほどは調べたことはないんですけれども、ただし中国の教科書は必ずしも日本を悪者をするというための教科書ではないということを申し上げたいんですけれども、なぜそういうことは言えるかというと、例えば中国の教科書の中に、私が調べた中に、字数でいうと、その中国の教科書の中に日本に関連ある字数というのは、今の現行の教科書は全体の中国の歴史教科書の中の 2%しかないんですね。でそういう例えば反日教育って日本で言ってるんですけれども、反日教育というのは日本を批判するための教育ということを言うんですが、でも中国の教育の教科書の中に 2% しかない日本についての記述は、なんでその教科書はその反日のため の教科書だとは言えないと思いますね。そこぜひ知っていただきたいと思います。今も 2% というのがどういう、はい、計算で 2% というのか私は存じ上げないんですけれども、はい、はい、私のその修士論文で調べたところなんですけれども、実はその中国 の教科書 の比例で中に、中国教科書というのはどのレベルの教科書でございますか。今私は言ってるのその 2% というのは、ここですね、中国 その歴史の教え方というのは何もその歴史という教科だけの教え方ではないんですね。小学校1年生に対する国語の読本の副読本から、小学1年生が知らなければならない党の話とかいろいろありましてね、例えば一番先に出てくるのが多分中国の国旗の話だったように思うんですけれども、中国がいかに素晴らしい国で、この国旗の裏にどのようなその英雄物語があるかって、それから中国の素晴らしい国土のこととか教えた後にですね、その中国の受難の歴史、日本に攻められたというのをものすごいそのタッチで教えるわけですね。そういうふうにその光と影、影の部分に日本を据えて小学校1年生の頃からずっと教えていくという、このような心理的なその土台作りというのがありますね。それともう一つは、教科書だけでは決して私たちはこの教え方について判断できないんですね。先生がどのように教えるかで、教師用の指導マニュアルというのがあります。そこではその日本に対するその帝国主義に対する恨みを生徒の中に植え付けるように、先生自身が教室に入っていく前に日本に対する恨みをその満校にその体中にですねいっぱいにして入りなさい、それからそのスライドとかビデオとかそういったものを使って感覚に訴える教育をしなさいということが指導書のマニュアルに書いてあるんですね。でこれは2005年にその改訂版がつい最近出ましたけれども、少しは良くなっていますけれども、やはり日本の帝国主義侵略に対する恨みというものを徹底して教えなさいという基本路線には変わりはないわけで、これは今回はその南京大虐殺を軸にしてきちんとそれが示されていますね。非常に分量として少ないっていう話と、もうでも全部のところでこう深いものとして何かこう対日の感情を教え込んでるっていう2つの考え方が出てきてるんですけど、周さんどうなんでしょうかね、実情。
日本で紹介されている中国の教科書というのはちょっと古いものがほとんどですね。中国は1986年に1回大型な教育改革。私も別に南京大学の、研究家ではない、研究家ではないので、専門的なことまでは分かりませんが、しかし歴史には複数の見方があると思いますし、先ほど一人もいなかったというのは僕はそんなことはないと思います。私の知る限りでもジャーナリストの書いたもので南京大虐殺を目撃したという証言はあると思います。で実際にそれを経験した方々の証言も残っていると思います。もちろん、古代にこう強調されたものもあるかもしれない。で先ほど写真が間違っているという話がありましたけれども、写真の間違いをもって歴史的事実はなかったということはできないと思います。それはあくまでも写真の問題ですよね。写真がですね、間違っていたから、731部隊がなかったと言っているわけではありませんね、はい、私はそのようには申しませんでした。私が申し上げたことは教科書に載せるのであるならば、正確を期さなければならない。日本側もそうですけれども、中国側もそうしなければならない。そして今の女の方がおっしゃったこの南京大虐殺のことについてはですね、皆さんもお読みになっていただいたらいいと思うんですけれども、ここ10年くらいの間にかなりいい研究書が発表されてきているんですね。でそれは日本側の資料を全く使わないで中国側の資料とか、例えばそのジョン・ラーベという日本を糾弾する文章を書いた人もいますけども、そういった方々の日本人以外の人たちが書き残したもの、証言したものを十数年間もずっと研究して書かれたもので、例えば一つは北村実さんという方の南京事件の探究という、これはもう新書みたいな薄い本ですから皆さんすぐお読みになれると思いますし、それから鈴木明さんのこっちはちょっと厚いんですが新南京大虐殺の幻という本があります。でこのいずれもですね、日本側の資料を全く使っていないで中国側の資料、主に中国側の資料に依拠して書かれたもので、それをずっと一生懸命読んでいきますと、私は南京でですね、その戦闘行為の中で日本軍が便衣兵と言われる人たちを殺したってことはあったと思うんですけれども、30万人と言われているような大虐殺は明らかにこのような資料からは読み取れない。さっきの方が言いましたけども、南京事件が出てきたのは日本が敗戦をして南京の法廷にこのことが持ち出されてからなんですね。戦中にこのようなそのいわゆる大虐殺があったということは誰も書いていない。いやいや、それ全然違います、1ヶ月後にですね、アメリカの記者がすでにですね、それを発表してスクープになったんですね。それでそれはダーディン記者のことですか。アメリカのダーディン記者のことですか。それでですね、中国にやはりそのことが国際的反発を受けて、当時のこの南京指揮した軍団長、師団長が左遷されて予備軍に編入されたんです。ですから決して戦後になってからのことではないんです。それでですね、もう一つお伺いしたいんですけれども、はい、東京裁判でですね、はい、それは南京のことについてもですね、虐殺した人数について20万人を下らないという判決が出たんですけれども、それについてどう思われますか、はい、それから大虐殺ですけれども、もし30万人それは大虐殺、1万人という場合には大虐殺であるかどうかということも含めてお答えいただければ ありがたく思います。答えてもよろしいですか、それとも他の人に先に、はい、なるべくじゃあ市民の方にもう少しお話も伺えたと思います。後で答えさせてください。はい、わかりました。じゃあまた教科書のところやろうと思っていますので、その時でも構いませんのでお話ください。じゃあ市民の方、ちょっとまだ発言をしていない方を中心に手を挙げていただこうと思います。はい、竹林さんどうぞ。それでは先生方にお伺いをしたいんですが、旧日本軍帝国陸海軍が中国本土で民間人を殺したのは何人殺したんですか。それを教えてください。日中戦争における、はい、犠牲者の数はこれはその中国政府の発表ですけれども、日本の敗戦直後には、320万人という数を言っていたと思います。でそれが数年後に570万人に増えました。
で今のその中華人民共和国国民党政府から中華人民共和国の政府になってからこれが桁違いに増えまして2168万人となりました。1995年江沢民さんの時には、死傷者死者とその傷を負った人合わせて3500万人と言われました。でも今では死者が3500万人と言っている。でこの根拠について、私たち日本の側は、少なくとも2168万人から3500万人に1400万人余りも約1400万人余り増えた時に、どういう根拠ですかと日本側が多分外務省も問い合わせていると思うんですけれども中国側からはきちんとした説明はなかったと思います。数字のことでもね今間違ったと思いますが国民党政府はですねすでに49年台湾に行く前にもう千数百万人1500万人ということはもう言ってたんです。その後はずっとその数字だったわけですね。ここ数年異論説があるということは事実ですけれどもただ言いたいのはやはりかつて加害者として中国にこれほど大きな損害を与えた国としてね相手の数字に1500万と2100万の違いというようなことばっかり言うということ自体が相手の国にどう映るかとそれは本当にその戦争で悪いことしたということでですねその誠実さ現れてるか例えば、はい、ちょっといいですかここで非常に議論が熱くなってますねテレビをご覧の皆さんにですねそうですね、はい、それが探せるかどうか探しましょう探しましょう、はい、探せると思う、はい両国ともに、成熟した大人の国であると私は思いますから探せるんです、はい、で必ずこの番組の一番最後にはきちんと答えが出ると私は思っています、はいはい、でも議論をとにかくやっていきましょう、はい、まだ歩み寄るのは早いかもしれません、はい、いやいや習近平さんはね、はい被害者の心の痛みを日本人は知らないんじゃないかとおっしゃるわけですけども、はいはい私は日本人は被害者の心の痛みものすごく感じてると思いますよ、うん、日本人1億数千万人ほとんど全員がやっぱり賛成してるわけですね、うん、だからこそ戦後60年日本は一度も軍事力で他国を攻めたこと軍事力を行使したことありませんねそれから政治的にはですねどうしてあなたはっきり物言わないのともうあなた本当に信念もないんですか育児もないんですかと言われるくらい卑屈であると言われるくらい日本人には顔がないんじゃないかと言われるくらいじーっということをも我慢してひたすらまあこれはいいことも悪いこともあるでしょうけどもお金で国際社会に貢献してきたんですねこれはやっぱり日本人があの戦争についてものすごく反省してるからそのような姿勢をこの60年間6月や6年ではないですよ、はい、60年間続けてきたそれが何よりの反省の証だと私は思っていますね、はい、3番という答えが多いっていうのはそれなんかやっぱりこう歩み寄りたいという気持ちの方が多いということだと思うので、もうちょっと3番問題なんですねそれは歩み寄るということではなくて、その加害者私の意見は加害者の方は何が必要かということなんですね、でそれは要するに自分が過ちを犯したということをですね率直に認めるということなんですねでそれは少し勇気がいることなんですけどもしかしどんな国でも私が言いたいことはですねどんな国でもその過去の歴史に暗いページ自分があんまり見たくないページがあるっていうのはどこの国でもあるんです、はい、日本だけではありませんしどこの国でもそういう暗いページがあるんですねで問題はその暗いページの部分を率直に見るだけの勇気があるかということでありそしてその過ちを犯したということを前提としてそれを反省をするというその反省の気持ちっていうのを常に持ち続けていくという努力が必要だということなんですね、はい、それから被害者の方はそれじゃ加害者の方の努力だけではしかし和解はできないわけですですから被害者の方で今度はやっぱりその努力をしていただかないといけないですねでその努力って何かっていうと今度はそのやっぱり過去と現在要するにさっき言われましたけどね桜井先生が戦後の日本っていうのはいかに戦前の日本と違ってきたかっていうことをやっぱり日本人である以上誰しも評価してほしいと思ってるわけですでそれがやっぱりそのないと
その一方的に謝らされるってことでのフラストレーションとかナショナリズムとかそういうものが起こってくるんですね。ですからその過去と現在を区別して、そして戦後変わった日本ってものを評価するということがやっぱり必要だと思います。議論を深めるために、はい、提言したいと思います。一つは大使お言葉ですけれども、私は第二次世界大戦、それから一連の日本の戦前の動きをですね、ただ単に加害者であったとかですね、侵略であったというふうに言うことからもう一回きちんと見なければいけないと思うんですね。それは例えばその今の時点で考えればですよね、私は韓国のお友達にいつも言います、ごめんなさいと。本当に今の時点で考えればもう植民地支配をしてね、本当に申し訳なかったと。日本人がその立場に立てばどんなに悔しいかどんなに辛いかってことはよくわかりますよと言いますけれども、しかし私たちは今の時点に立って過去をそのまんま判断してはやっぱり歴史を見るということにはならないと思うんですね。それは個人の体験を語り継ぐことにはなるでしょうけれども、歴史全体を知るということにはならないんだろうというふうに思うんですね。だからこそあえてその時点に立ち戻って、日本はいかなる他の選択肢があったのか、あったとしたらなぜそれを取らなかったのか、取れなかったのか、どのような国際環境があったのかということをまず見なければいけないということが一つですね。もう一つは今の韓国の反日の運動ですけれども、これはもちろんその韓国の方々が日本に対して恨みを持っていらっしゃるからふっとしたことでパッとこう燃え上がるんですけれども、今のノムヒョン大統領の政策そのものが反日を煽るという政策はあるんですね。これは4つの四大改革というのがあります。いわゆる歴史の見直し法、戦前と戦後に分けてますけれども、これはとにかく決定その全国に組織を作ってですね、首長さんも全部そこに委員長として入らなくてはいけない。でそのどんなその反民族的な行為、つまりそれは親日的な行為なんですけども、それをしたかというのを報告してそれを明らかにしなければならない。そのために政府がかかる経費を全部払うみたいなことがあったり、情報を提供する人に対してその報奨金を差し上げるというふうなことまで行われているわけですね。でそのノムヒョンさんの改革の4つの改革の1つの柱がこの歴史の見直し法である。私はそれだけではないと思いますよ、はい、もちろん基本に反日があるからそういったものが行われて、それでノムヒョンさんの支持率がもうパーッと倍増するわけですね、はい、そのようなことがあるということは認識していただきたいと思います。すいません、ご意見があろうかと思いますが、最後は言います。絶対にこれは参拝することをやってはなりません。これが私の信念です。反論ある方、はい、はい、島村さん、はい、賛成ですか、はい、賛成どうぞ。いいです、賛成で。いや、すいません、ちょっと自分の視点から言わせていただきますと、その靖国神社って神道と結構結びついてるじゃないですか、うん、でその神道を信じてない人にとってはとてもその生きづらい雰囲気とかありますし、その一国の首相がそういう宗教色の強いところに行くのもちょっとどうかなと思いまして、でこの前沖縄に行ったんですよ。そしたらそのモニュメントがありまして、すごいたくさんの石に戦争で死んだ人の名前がだって書かれてたんですよ。それを見て夫その戦争の痛みっていうのをその国籍に関わらず振り返れる場所を作って、そういうとこに首相が参拝すべきだと私は思います。参考のためにですね、はい、靖国神社にはその他の国の人たちのことが祀られていないと言いますけれども、実際には靖国の中にですね、鎮霊社というその霊を鎮める、うん、鎮魂の鎮ですね、鎮霊社というのがありまして、そこには軍人だけではなくて他の国の全ての戦没者のための慰霊がそこで行われているんですね。そしてですね、
全世界の橋あの犠牲者の方ですからね。そしてだと書かなきゃいけない。そしてですね、あのよくあの西郷さんたちは祀られていないじゃないかと言いますけども、あれは全国の護国神社に祀られていて、その護国神社のまあ、総取締りというのが靖国神社になってるんですね。だからあのすごくその排他的な神社であるということでは私はないと思います。もう一つですね、足立さんからでも今疑義が出てるようなんですが、はいはい、あの靖国は一座に240何柱、祀ってある。で韓国朝鮮台湾の方がどんなに合祀を取り下げてほしいと言っても一座に祀ってあるからダメだということで答えていますね。そしてもしも鎮霊者ということで、全世界の日本が、殺した中国やアジアの方々、その方々を祀ったというんでしたら何万柱ということで、そしてそれはもしも靖国の論理で言うならば、一つの座に、つけて公表しなければいけませんよね。それをしないまま、いえ靖国にはあの他の方々も、祀ってあるんですという、それは、とても通らない理屈です。そして特にですね、私はあの韓国朝鮮台湾の方々が合祀を取り下げてほしいとこれだけ、来ているのにもかかわらず合祀をしているんですね。その問題はとても大きいと思いますよ。あのそのところ、はい、反論ある方、じゃあまず市民の方からいきましょう。戸賀野さん、はい、はい、まず戦争という、まあ、歴史上のかなりその悲惨な歴史だと思いますけども、その中で、国のために、まあ、命を失った人たちですから、僕は決してですね、その他国や全国全世界の人の魂を治めるというような考えは必要ないんじゃないかなというふうに思います。で、まあ、確かにその一つの宗教には偏りますけども、過去そういうですね、本人の意思じゃなく戦争に巻き込まれていった人たちの思いをちゃんと土台に今の平和があるわけですから認めるべきではないかなというふうに思います。じゃあ、調査、まずあの皆さんにあのさっきの質問の原点に戻っていただきたいんですよ。あの日本はあのアジア各国からのそういう批判に対してあの注意をあの払うべきかどうかという話なんですから、あのアジア各国からこの、 あのたくさんの反論が出てるのに日本の政府は無視するということは、あのアジア各国から見ると日本政府はこの自分各国をやったことに対してあんまり誠意がないじゃないかなというふうに思っちゃうので、あのそういう靖国神社問題もそうですし、あの日本の政府はもっとあの真正面からぶつけてきた方がいいんじゃないかなと思います。アジア各国という時にですね、どの国とどの国を指しておられますか。特にあの中国が日本あの韓国からそういうあの声が出てるので、中国と韓国ですね、はい、はい、私たちはですねここで言葉をきちんと定義した方がいいと思うんですね。アジア各国というとアジア全域のことというふうについ考えてしまいますけれども、この問題について特に激しい批判をしているのはまず中国ですね、そして韓国ですね。台湾などはもう積極的に要人がお参りに来ています。マレーシアの方だってそうですね。ですから中国と韓国ということをまず定義したいというふうに思いますし、それからこの靖国神社に永久戦犯が合祀されているからいけないというのは、さっきその解説委員長がおっしゃいましたけれども、合祀は78年、それが発表されたのが79年ですね。その時も大平さんは行きました。次の鈴木さんも行きました。中曽根さんも82年11月からずっと行きました。そして85年の8月15日に行かれた時に中国が批判をしたわけですね。私たちはでは問わなければならない。79年からずっと6年余り、なぜ中国は何も言わなかったのか、韓国も何も言わなかったのか、それはずっと歴史を振り返ってみると極めて明確な中国の国益に基づいた戦術というか政策があるんですね。85年に
あの日本にクレームをつけた時もですね、国際社会の状況を見ればちゃんと中国はそのように言ったというその理由がわかるわけですね。つまり中国が言っているのは靖国だけの問題ではない、中国の国益を考えた時に今靖国に反対しなくてもいい、もしくは反対した方がいいというのがあって、靖国は入り口なんですね。もっと根本的な日中の問題、もしくは中国とアジアの問題というものがあるということをここで申し上げたいと思います、はい、議論が今分かれていますけれど、その批判についてどう向き合うべきか、先ほど行っていました生アンケートの結果が出てますか。谷村さん、誰か意見聞いてみたい方いらっしゃいますか。韓国のチェさん、はい、あ、チェさん、はいはい、ちょっと過激な例だと思うんですけれども、うん、もしドイツの首相とかドイツの国民がナチスとかヒトラーの墓地にて お参りに行って、それが世界の人たちから許されると思いますか。あの過激とおっしゃった、まさに過激ですね、はい、ドイツがしたことは国家の政策としてユダヤ人をなくしてしまうということですね。それに対して国民も協力をしましたね。日本から攻撃を、あ、そういう侵略を侵略を受けまして、はい、日本は韓国人、そういう文化的な民族的な抹殺政策を行って、韓国人行政的に日本語を教えたり、だったりとか、まあ、最近議論になっている創始解明とか、まあ、してないとおっしゃってるんですけれども、してなかったらなんで韓国人がそう言ってるんですかおかしいんですよね。え、評価とかだから間違ってるんです。なるほど、はい、なるほど、はい、何が言ってますか、ちょっと教えてください。何が言ってますか。はい、教科書に書かれてあることが歪んでるんですよ。習ったことありますか。はい、それじゃ例えば創始解明なり、もしかしたら従軍慰安婦について、あるいは強制連行について歪められちゃってるんです。いや、どう考えてるのかが日本語喋るのはなぜですか。それで一つだけ僕発言しておきたいと思うことはですね、このまさに問題になっている永久戦犯の東條英機元首相ですね、巣鴨で公使権になる前に遺書を残してるんですよ。で、僕はその遺書にドキッとなったんですけども、はい、なんて彼が書いて公使権になってたかってですね、今時大戦、つまりこの戦争の真の敗因はっていうくだりがあるんですね。なんて書いてあるか、要するにアジア諸国の、東亜諸国と彼は書いてあるんですが、東亜諸国の理解と協力が得られなかった一点に尽きると書いてるんですね。でつまり戦略が間違ったとかそういうことじゃないんですね。で、我々が今ね、少なくとも引き継がなきゃいけないメッセージっていうのは、例えば東條英機自身がね、例えば今自分自身の問題が原因になってですね、アジア諸国と日本との間のわだかまりが増幅していくなんていうことをですね、果たして望んでただろうかと。で、我々が超えていかなきゃいけないのはね、今町村さんおっしゃった通りですよ、結果責任なんですよ、指導者っていうのはですね。で、そういうものを乗り越えていって前に進んでくれっていうメッセージと受け止めてね、我々はやっぱりですね、このアジアとの連携、信頼っていうものに向き合わなきゃいけないと思いますよ。寺島さんの言葉に一つだけ間違いがあります、うん、東條さんは確かに、党は諸民族の協力を得ることができなかったと言ってますけれども、それがただ一点敗戦の原因だとは言っていない。しかもこの言葉は教会史の花山信勝さんという方が引き書きをしたものです。その遺書の同じ遺書の中に、私は今回の戦争を通じて党は民族の生存に対する権利の主張を達したものと思っていると、そういうことも書いてあるんですね。そしてそのことはインドその他の国々によってもきちんと認められていることであると思います。このことは付け加えたいと思います。ではここでテレビご覧の皆さんかね、一つの歴史があるという時にですね、うん、はい、例えばさっき李先生がですね、いろいろおっしゃいましたけれども、私は歴史というものはある一定のその長さを持って見ないとわからないと思うんですね。確かに朝鮮半島の人から見たら、さっき私言いましたように、今の感覚で考えれば日本が植民地支配したの本当申し訳ないと思いますよ、思いますけれども、例えばじゃあ1905年の日露戦争の後のポーツマス条約の頃から、そして1922年のワシントン海軍軍縮会議の頃から振り返ると、その頃からもうすでにですね、日本はじわじわと追い詰められていってるんですね。その長い歴史の中の構図を見れば、私はさっき言ったような日本は自衛の戦争だったということもきちんと成り立つんです。しかしそれだけを言ってしまうと、自衛と言ってって私たちの国攻めてきたじゃないのという方がいらっしゃるのも事実なんですね。ただ歴史を学ぶということはこの長い枠組みを
きちっと抑えながら個々の事例も見ていくということではないんでしょうか。長い枠組み。見直し法、戦前と戦後に分けてますけれども、これはとにかく決定、その全国に組織を作ってですね、首長さんも全部そこに委員長として入らなくてはいけない。でそのどんなその反民族的な行為、つまりそれは親日的な行為なんですけども、それをしたかというのを報告して、それを明らかにしなければならない。そのために政府がかかる経費を全部払うみたいなことがあったり、情報を提供する人に対してその報奨金を差し上げるというふうなことまで行われているわけですね。でそのノムヨンさんの改革の4つの改革の1つの柱がこの歴史の見直し法である。私はそれだけではないと思いますよ、はい、もちろん基本に反日があるからそういったものが行われて、それでノムヒョンさんの支持率がもうパーッと倍増するわけですね、はい、そのようなことがあるということは認識していただきたいと思います、すいません、ご意見があろうかと思いますが、最後は思います、絶対にこれは参拝することをやってはなりません、これが私の信念です。反論ある方、はい、はい、島村さん、はい、賛成ですか、はい、賛成どうぞ。いいです、賛成で、はい、すいません、ちょっと自分の視点から言わせていただきますと、その靖国神社って神道と結構結びついてるじゃないですか、うん、でその神道を信じてない人にとってはとてもその生きづらい雰囲気とかありますし、その一国の首相がそういう宗教色の強いところに行くのもちょっとどうかなと思いまして、でこの前沖縄に行ったんですよ。そしたらそのモニュメントがありまして、すごいたくさんの石に戦争で死んだ人の名前がだって書かれてたんですよ。それを見てもっとその戦争の痛みっていうのをその国籍に関わらず振り返れる場所を作って、そういうとこに首相が参拝すべきだと私は思います。参考のためにですね、はい、靖国神社にはその他の国の人たちのことが祀られていないと言いますけれども、実際には靖国の中にですね、鎮霊社というその霊を鎮める、うん、鎮魂の鎮ですね、鎮霊社というのがありまして、そこには軍人だけではなくて他の国の全ての戦没者のための慰霊がそこで行われているんですね。そしてですね、全世界の柱、犠牲者の方ですからね。そしてですね、ですね、その戦闘行為の中で日本軍が便衣兵と言われる人たちを殺したってことはあったと思うんですけれども、30万人と言われているような大虐殺は明らかにこのような資料からは読み取れない。さっきの方が言いましたけども、南京事件が出てきたのは日本が敗戦をして南京の法廷にこのことが持ち出されてからなんですね。戦中にこのようなそのいわゆる大虐殺があったということは誰も書いていない。いやいや、それ全然違います。1ヶ月後にですね、アメリカの記者がすでにですね、それを発表してスクープになったんですね。それはダーディン記者のことですか。アメリカのダーディン記者のことですか。それでですね、直後にやはりそのことが国際的反発を受けて、当時のこの南京指揮した軍団長、師団長が左遷されて予備軍に編入されたんです。ですから決して戦後になってからのことではないんです。それでですね、もう一つお伺いしたいんですけれども、はい、東京裁判でですね、はい、それは南京のことについてもですね、虐殺した人数について20万人を下らないという判決が出たんですけれども、それについてどう思われますか、はい、それから大虐殺ですけれども、もし30万人それは大虐殺、1万人という場合には大虐殺であるかどうかということも含めてお答えいただければ ありがたく思います。答えてもよろしいですか、それとも他の人に先に、はい、なるべくじゃあ市民の方にもう少しお話も伺えたと思います。後で答えさせてください。はい、わかりました。じゃあまた教科書のところやろうと思っていますので、その時でも構いませんのでお話しください。じゃあ市民の方、ちょっとまだ発言をしてない方を中心に手を挙げていただこうと思います。はい、竹林さんどうぞ。それでは
先生方にお伺いをしたいんですが、旧日本軍帝国陸海軍が中国本土で民間人を殺したのは何人殺したんですか。それを教えてください。日中戦争における、はい、まあ、犠牲者の数は、これはまあその中国政府の発表ですけれども、日本の敗戦直後には、320万人という数を言っていたと思います。でそれが数年後に570万人に増えました。で今のその中華人民共和国国民党政府から中華人民共和国の政府になってから、これが桁違いに増えまして、2168万人となりました。1995年江沢民さんの時には、死傷者、死者とその傷を負った人合わせて3500万人と言われました。でも今では死者が3500万人と言っている。でこの根拠について、私たち日本の側は、少なくとも2168万人から3500万人に1400万人余りも約1400万人余り増えた時に、もう少しお話も後で答えさせてください。はい、わかりました。じゃあまた教科書のところやろうと思っていますので、その時でも構いませんので、お話しください。じゃあ市民の方、ちょっとまだ発言をしてない方を中心に手を挙げていただこうと思います。はい、竹林さんどうぞ。それでは先生方にお伺いをしたいんですが、旧日本軍帝国陸海軍が中国本土で民間人を殺したのは何人殺したんですか。それを教えてください。日中戦争における、はい、まあ、犠牲者の数は、これはまあその中国政府の発表ですけれども、日本の敗戦直後には、320万人という数を言っていたと思います。でそれが数年後に570万人に増えました。で今のその中華人民共和国国民党政府から中華人民共和国の政府になってから、これが桁違いに増えまして、2168万人となりました。1995年江沢民さんの時には、死傷者、死者とその傷を負った人合わせて3500万人と言われました。でも今では死者が3500万人と言っている。でこの根拠について、私たち日本の側は、少なくとも2168万人から3500万人に1400万人余りも約1400万人余り増えた時に、どういう根拠ですかと日本側が多分外務省も問い合わせていると思うんですけれども、中国側からはきちんとした説明はなかったと思います。数字のことでもね、今間違ったと思いますが、国民党政府はですね、すでに49年台湾に行く前にもう1500万人ということはもう言ってたんです。その後はずっとその数字だったわけですね。ここ数年異論説があるということは事実ですけれども、ただ言いたいのは、やはりかつて加害者として中国にこれほど大きな損害を与えた国としてね、相手の数字に1500万と2100万の違いというようなことばっかり言うということ自体が、相手の国にどう映るかと、それは本当にその戦争で悪いことしたということでですね、その誠実さ現れてるか。例えば、はい、ちょっと、いいですか。ここで非常に議論が熱くなってますね。テレビをご覧の皆さんにですね、そうですね、はい、それが探せるかどうか探しましょう。探しましょう。探せると思う、はい、はい、両国ともに、成熟した大人の国であると私は思いますから、はい、探せるんです、うん、で必ずこの番組の一番最後にはきちんと答えが出ると私は思っています、はいはい、でも議論をとにかくやっていきましょう、はい、まだ歩み寄るのは早いかもしれません、はい、いやいや周建英さんはね、はい、被害者の心の痛みを日本人は知らないことでもね、今間違ったと思いますが、国民党政府はですね、すでに49年台湾に行く前にもう千数百万人千五百万人ということはもう言ってたんです。その後はずっとその数字だったわけですね。ここ数年異論説があるということは事実ですけれども、ただ言いたいのは、やはりかつて加害者として中国にこれほど大きな損害を与えた国としてね、相手の数字に1500万と2100万の違いというようなことばっかり言うということ自体が、相手の国にどう映るかと、それは本当にその戦争で悪いことしたということでですね、その誠実さ現れてるか。例えば、はい、ちょっといいですか。ここで非常に議論が熱くなってますね。テレビをご覧の皆さんにですね、
そうですね、はい、それが探せるかどうか探しましょう。探しましょう。探せると思います、ね、はい、はい、両国ともに、成熟した大人の国であると私は思いますから、はい、探せるんです、うん、で必ずこの番組の一番最後には、はい、きちんと答えが出ると私は思っています、うん、はい、でも議論をとにかくやっていきましょう、はい、まだ歩み寄るのは早いかもしれません、はい、いやいや周建英さんはね、はい、被害者の心の痛みを日本人は知らないんじゃないかとおっしゃるわけですけども、はいはい、私は日本人は被害者の心の痛みものすごく感じてると思いますよ、うんうん、日本人1億数千万人ほとんど全員がやっぱり反省してるわけですね、うん、だからこそ戦後60年日本は一度も軍事力で他国を攻めたこと軍事力を行使したことありませんね。それから政治的にはですね、どうしてあなたはっきり物言わないのと、もうあなた本当に信念もないんですか、育児もないんですかと言われるくらい、卑屈であると言われるくらい、日本人には顔がないんじゃないかと言われるくらい、じっと言うことも我慢して、ひたすら、まあこれはいいことも悪いこともあるでしょうけども、お金で国際社会に貢献してきたんですね。これはやっぱり日本人があの戦争についてものすごく反省してるから、そのような姿勢をこの60年間、6月や6年ではないですよ、60年間続けてきた、それが何よりの反省の証だと私は思っていますね。3番という答えが多いっていうのは、それなんかやっぱりこう歩み寄りたいという気持ちの方が多いということだと思うので、もうちょっと問題なんですね。それは歩み寄るということではなくて、その加害者、私の意見は加害者の方は何が必要かということなんですね、でそれは要するに自分が過ちを犯したということをですね、率直に認めるということなんですね。でそれは少し勇気がいることなんですけども、はい、しかしどんな国でも、私が言いたいことはですね、どんな国でもその過去の歴史に暗いページ、日本人には顔がないんじゃないかと言われるくらい、じっと言うことも我慢して、ひたすら、まあこれはいいことも悪いこともあるでしょうけども、お金で国際社会に貢献してきたんですね。これはやっぱり日本人があの戦争についてものすごく反省してるから、そのような姿勢をこの60年間、6月や6年ではないですよ、60年間続けてきた、それが何よりの反省の証だと私は思っていますね。3番という答えが多いっていうのは、それなんかやっぱりこう歩み寄りたいという気持ちの方が多いということだと思うので、もうちょっと問題なんですね。それは歩み寄るということではなくて、その加害者、私の意見は加害者の方は何が必要かということなんですね、でそれは要するに自分が過ちを犯したということをですね、率直に認めるということなんですね、でそれは少し勇気がいることなんですけども、しかしどんな国でも、私が言いたいことはですね、どんな国でもその過去の歴史に暗いページ、自分があんまり見たくないページがあるっていうのはどこの国でもあるんです、日本だけではありませんし、どこの国でもそういう暗いページがあるんですね。で問題はその暗いページの部分を率直に見るだけの勇気があるかということであり、そしてその過ちを犯したということを前提として、それを反省をするという、その反省の気持ちっていうのは常に持ち続けていくという努力が必要だということなんですね。それから被害者の方は、それじゃ加害者の方の努力だけではしかし和解はできないわけです。ですから被害者の方で今度はやっぱりその努力をしていただかないといけないですね。でその努力って何かっていうと、今度はそのやっぱり過去と現在、要するにさっき言われましたけどね、桜井先生が戦後の日本っていうのはいかに戦前の日本と違ってきたかっていうことを、やっぱり日本人である以上誰しも評価してほしいと思ってるわけです。でそれがやっぱりそのないと、その一方的に謝らされるっていうことでのフラストレーションとかナショナリズムとかそういうものが起こってくるんですね。ですからその過去と現在を区別して、そして戦後変わった日本っていうものを評価するということが
やっぱり必要だと思います。2つ議論を深めるために、はい、提言したいと思います。一つは大使お言葉ですけれども、私は第二次世界大戦、それから一連の日本の戦前の動きをですね、ただ単に加害者であったとかですね、侵略であったというふうに言うことから、もう一回きちんと見なければいけないと思うんですね。それは例えばその今の時点で考えればですよね、私は韓国のお友達にいつも言います、ごめんなさいと。本当に今の時点で考えれば、国際的反発を受けて当時 この南京指揮した軍団長師団長が左遷されて予備軍に編入されたんです。ですから決して戦後になってからのことではないんです。それもう一つ お伺いしたいんですけれども、はい、東京裁判でですね、はい、それは南京のことについてもですね、虐殺した人数について20万人を下らないという判決が出たんですけれども、それについてどう思われますか、はい、それから大虐殺ですけれども、もし30万人それは大虐殺、1万人という場合には大虐殺であるかどうかということも含めてお答えいただければ ありがたく思います。答えてもよろしいですか、それとも他の人に先に、はい、なるべくじゃあ市民の方にもう少しお話も伺えたと思います。後で答えさせてください。はい、わかりました。じゃあまた教科書のところやろうと思っていますので、その時でも構いませんのでお話しください。じゃあ市民の方、ちょっとまだ発言をしていない方を中心に手を挙げていただこうと思います。はい、竹林さんどうぞ。それでは先生方にお伺いをしたいんですが、旧日本軍帝国陸海軍が中国本土で民間人を殺したのは何人殺したんですか、それを教えてください。日中戦争における、はい、犠牲者の数は、これはその中国政府の発表ですけれども、日本の敗戦直後には、320万人という数を言っていたと思います。でそれが数年後に570万人に増えました。で今 その中華人民共和国国民党政府から中華人民共和国の政府になってから、これは桁違いに増えまして、2168万人となりました。1995年江沢民さんの時には、死傷者、死者とその傷を負った人合わせて3500万人と言われました。でも今では死者が3500万人と言っている。でこの根拠について、私たち日本の側は、少なくとも2168万人から3500万人に1400万人余りも約1400万人余り増えた時に、どういう根拠ですかと日本側が多分外務省も問い合わせていると思うんですけれども、中国側からはきちんとした説明はなかったと思います。数字のことでもね、今間違ったと思いますが、国民党政府はですね、すでに49年台湾に行く前にもう千数百万人、1500万人ということはもう言ってたんです。その後はずっとその数字だったわけですね。ここ数年異論説があるということは事実ですけれども、ただ言いたいのは、やはりかつて加害者として中国にこれほど大きな損害を与えた国としてね、相手の数字に1500万と2100万の違いというようなことばっかり言うということ自体が、相手の国にどう映るかと、それは本当にその戦争で悪いことしたということでですね、靖国神社にはその他の国の人たちのことが祀られていないと言いますけれども、実際には靖国の中にですね、鎮霊社というその霊を鎮める鎮魂の鎮ですね、鎮霊社というのがありまして、そこには軍人だけではなくて他の国の全ての戦没者のための慰霊がそこで行われているんですね。そしてですね、全世界の柱、犠牲者の方ですからね。そしてですね、よく西郷さんたちは祀られていないじゃないかと言いますけども、あれは全国の護国神社に祀られていて、その護国神社のその総取締りというのが靖国神社になってるんですね。だからすごくその排他的な神社であるということでは私はないと思います。もう一つですね、足立さんからでも今疑義が出てるようなんです、はい、靖国は一座に240何柱、祀ってある。で韓国、朝鮮、台湾の方がどんなに合祀を取り下げてほしいと言っても一座に祀ってあるからダメだ
ということで答えていますね。そしてもしも鎮冷鎖ということで、全世界の日本が、殺した中国やアジアの方々、その方々を祀ったというんでしたら何万柱ということで、そしてそれはもしも靖国の論理で言うならば、一つの座に、つけて公表しなければいけませんよね。それをしないまま、いえ靖国にはあの他の方々も、祀ってあるんですという、それは、とても通らない理屈です。そして特にですね、私はあの韓国朝鮮台湾の方々が合祀を取り下げてほしいと、これだけ、来ているのにもかかわらず合祀をしているんですね。その問題はとても大きいと思いますよ。あのそのところ、はい、反論ある方、じゃあまず市民の方からいきましょう。戸賀野さん、はい、はい、まず戦争という、まあ、歴史上のかなりその悲惨な歴史だと思いますけども、その中で、国のために、まあ、命を失った人たちですから、僕は決してですね、その他国や全国全世界の人の魂を治めるというような考えは必要ないんじゃないかなというふうに思います。で、まあ、確かにその一つの宗教には偏りますけども、過去そういうですね、本人の意思じゃなく戦争に巻き込まれていった人たちの思いをちゃんと土台に今の平和があるわけですから認めるべきではないかなというふうに思います。じゃあ、